が呼んだかお祭り娘、勝てば笑顔の花が咲く。今回はお祭り娘こと北さんブラックについて見ていきたいと思います。お祭り娘、馬主であり演歌歌手の北島三郎氏が披露していた歌、祭りが由来だと思われます。それは人気が出そうだな。それも人気の理由ではありますが、他にも様々な魅力がありますので、早速見ていきましょう。北さんブラック、2016年2017年の JRA 少年度代表馬、最優秀4歳以上5馬、獲得賞金は JRA 歴代2位である1,867,643,000円。歌手の北島三郎氏が事実上の馬主であることでさらに注目を浴びました。総合力が高く、抜群のレースセンス、スピード、スタミナを兼ね備えています。まさにサラブレッドの理想形だな。客室にも自在性があり、先行、逃げ、差しで活躍しています。適性ありすぎだろ。長距離に特に強く道は目にしなかったため、スタミナの高さには定評があったようです。実際、国内 G1 レースで最長の長さを誇る天皇賞春では、2016年度と2017年度で連覇を果たしています。スタミナお化け。デビュー前。2012年3月10日、北海道の柳川牧場にて誕生。父に2004年のスプリングステークス優勝馬ブラックタイド。母の父に桜爆心王を持つサラブレッドとして誕生しました。スプリンターの血統。柳川牧場と長い付き合いがあるという北島氏自身が、目も顔も男前で惚れたという理由で350万円で購入しました。格安だったこともあり、当初はあまり期待されていなかったようです。あまりピンとこないな。サラブレッドの市場価格はピンキリなので、一概には言えませんが、数億円で取引される馬もいるので格安と言えます。数億円、そんな馬がいる中で活躍するなんてロマンを感じるな。タマモクロス、名称怒涛、JM オペラ王など取引額に関係なく活躍した競走馬は多くいます。JM オペラ王もなのか、全然イメージがなかった。ヨーク時代は細めの馬体でしたが、デビュー時には510キロにまで成長します。510キロ。サラブレッドの平均体重は470キロほどであることを考えると、大柄な馬に成長したことがわかります。もりもり成長中。続いては主な勝ち倉について見ていきたいと思います。菊花賞。菊花賞は2冠馬ブラメンテが故障したため、不在の状況で開催されました。北さんブラック自身桜爆心王の血を受け継いでいることもあり、長距離のレースに不安の声が上がっていました。ですが、レースが始まってみると、そんな声をものともしない走りを見せ、リアルスティールの追撃を首差で制し、 G1 初勝利を収めました。これは気持ちいいな。菊花賞優勝時の馬体重は530キロにもなっており、これは歴代菊花賞の中で最も重い記録です。もりもり成長中。天皇賞春、2連覇を狙う北さんブラックと、前年の有馬記念で敗れた里のダイヤモンドとの対決として注目を集めました。ハイペースなレース展開の中、大逃げを打った山勝ライデン、里のダイヤモンドの追走を押し切り、2着に入ったシュバルグランに1馬身以上差をつけて勝利しました。強すぎる。勝ちタイムは3分12秒後で、2006年にディープインパクトが記録したレコード記録を 0.9 秒塗り替えました。まさに歴史が変わった瞬間だな。この勝利によって、同レース史上4頭目となる連覇を達成しました。有馬記念。引退レースとなった第62回有馬記念では、名馬のラストランを見ようと中山競馬場20万人が詰めかけました。それだけ愛されていたんだな。ファン投票1位、単勝 1.9 倍の圧倒的な支持を集め、1番人気となりました。レース本番では絶好のスタートを切り、ライバルたちを引き離し、2着クイーンズリングに1馬身半差をつけ優勝、有終の美を飾りました。最後まで強かったんだな。この勝利で中央競馬 G1 競走7勝目となり、当時の JRA 史上最多タイの記録となりました。また、通算獲得賞金は1,867,643,000円に達し、JM オペラを上回って、当時の JRA 歴代1位となっています。以上になります。いかがだったでしょうか。とにかく花がある馬だな、これは人気になるのもうなずける。実力、話題性、両方を兼ね備えた名馬でしたね。期待されていない状態からここまでの馬になるなんて、のし上がっていく姿は見ていて爽快でしたね。今回はここまでにしましょう。最後まで見ていただきありがとうございました。